でもゴルフする人って長く違う。初めてここから。なさそうだよ。あそこまで。向かいはゴルフ金の時です。そうなんですか。船の横っちにプロペラがあるんですよ。前と後ろに。限界があるみたいですね。で、もう一つはね、これはできるんだろうけど、僕も初めて知ったんだけど、節分するときにね、船、こぐ押すわけ。これお尻の。